こんにちは、ステレオカメラの相場です。今回ご覧いただいてますカメラは、ライカ M3 と並んでですね、大変人気の高いレンジファインダーフィルムカメラボディ、ライカ M4 の、ブラッククロームになりますね。はい。M4 のブラックはですね、非常に人気が高くてですね、入荷すると結構すぐにですね、出てしまうんですけれども、こちらもですね、非常に、状態のいい個体になりますので、ぜひチェックしてみてください。こちら、ライカ M4 のブラッククローム。はい。シリアルが1413422ですので、1975年のですね、ドイツ製ライカ M4 ブラックということになりますね。はい。外観から見ていきますけれども、ご覧いただいてます通りですね、こう、目につくですね、すれあたり、凹みとかですね、ほぼほぼ見られないですね、とても綺麗な状態です。こう、サイドのですね、ストラップの跡などもありませんし、底蓋も綺麗、三脚の跡とかですね、すれとか落として当たったりなどの跡も全くないですね。はい。こういう、ダイヤルつまみ部分のですね、突起の部分にも、摩耗などありませんね。はい。こういう角っこの部分にも、当たり、凹みは見当たりません。はい。バックの塗装がですね、ちょっとこの辺にちっちゃく、ペイントの、ロスがですね、ちょっとある程度ですね。強いて言えばですので、こんな程度ですかね。はい。で、針側ですけれども、こういった、かけたり、剥がれたりしやすい部分もしっかりとしておりまして、針側はですね、100% 綺麗な状態です。こう手にしっくりと馴染んでおりまして、パキパキと浮いて、ひび割れたりとかしてないですね。はい。バックドアもしっかりしてます。いいですね。外観は備品といって全く差し支えないと思います。はい。で、ファインダーですけれども、ファインダーもこうフロントから見てですね、曇りカビ、バルサミ切れ、チリ、ホコリ、この混入など見えないです。はい。接眼部からこう覗いてみてもですね、もちろん、曇りカビ、チリ、ホコリ、混入、など、バルサムなど全く見えない、大変クリアなファインダーキープしてます。はい。ブライトフレームはですね、このフレームセレクターとレンズのスリの脱着によってですね、しっかりと可変しておりまして、かすれたり見にくくなったりとかですね、薄くなったり、ゴミでなんか見にくくなったりとか、全くしてないですね。はい。でもって、ピントの20像もくっきりはっきりコントラスト強く出ておりまして、縦ずれもなく、ピント合わせ、フレーミングともにですね、全く何のない、非常にクリアなファインダーです。キープしております。はい。じゃあ続いてですね、シャッターをチェックしていきます。シャッターは、低速の1秒から見ていきますね。はい、これが1秒ですね。はい。シャッター音なども聞いていただけていると思います。非常に安定して、はい、切れてますね。続いて2分の1秒です。はい。きっちり可変して動いてますね。はい。このシャッターの感触とかですね、この巻き上げもですね、非常にいい状態です。あ、次が4分の1秒ですね。はい。きっちり加減して、低速のシャッターに、シャッターの粘りとか、膜の遅れとかないですね。でもってこの巻き上げもですね、非常に滑らかにですね、シャキシャキと、こう切れてますね。はい。続いて、125分の1秒。はい。スナップの上がよくお使いになる中速シャッターだと思います。こちらもいいですね。はい。低速とシャッター音が変わりまして、しっかりと調子よく切れているのがお分かりいただけます。じゃあここで、セルフタイマーもチェックしていきます。このレバーをグッと下げてもらって、このスイッチでスタートいたします。はい。途中で弱くなったりしないで、しっかりと動いてますね。はい。ここでシャッターが切れて、最後まで、しっかり動作しております。底蓋を外していきます。中身に金属の腐食とか、錆汚れ、ないのがお分かりいただけます。はい。バックドアの開閉も、スムーズですね。素材の劣化とかですね、レールの錆など、見当たりません。シャッター膜も綺麗ですね。はい。じゃあ、ここで、高速1000分の1秒チェックしていきます。はい。一瞬ですけれども、きっちり
1000分の1秒。高速シャッターも、はい、開いてるの分かりますね。はい。ということで、低速から高速まで、シャッターに全く問題はありません。はい。底蓋もしっくりと閉まってまして、きつすぎたりとかですね、こう、カパカパ、緩かったりもしてないですね。はい。ということで、非常に調子のいい、ライカ M4 ブラックですね。付属品がこちら、ボディキャップですね。はい。大変調子のいいですね、個体ですけれども、念のため、末永くお使いいただくために、全体的な分解整備、清掃、調整をですね、オーバーホールを、ご希望いただける場合は、オプションからお選びいただけましたら、当社で格安で請け負わせていただきますので、ぜひご利用くださいませ。ということで、はい。1975年のドイツ製、ライカ M4 ブラッククロームになっております。大変調子のいい個体ですので、ぜひお早めにチェックしてみてください。以上です。